その命の神、心から愛と忠実を守ることを誓います。はい、誓います。福士玲奈さん、はい、あなたはこの男性と結婚し、神の皿に従って夫婦となろうとしています。あなたはその健康な病気の時の愛を話し、山、なるさん、たその命に愛、愛と忠実を守ることを誓います。